しかったな。あ、嘘。そんなに結構いた人。あ、でもトロトロやってるわけじゃないから。なるほどね。うちがヘッドライトのライトつけてさ、洗って。うん。ちょっとそれ見てね、あ、ライトずっと思ってたのに、だってヘッドライト装着し始めたの急に。いや、絶対ね、つけて洗った方が。まあね。こっちから行く？どっちから行く？え？あ、トイレ行く？はいよ。まあ大丈夫じゃない？わかんないけど。セブンで俺するからいい。もう出たくなくなる。うん、あ、寒い。お肉もしんどい。やっぱ遊んどいてよかった、早めに。うん、これ戻ってると遊んだら多分間に合ってなかった。明日も朝一で遊んできていい？ああ、結構歩いてんじゃないの？あれ、11時ぐらい。あ、1時か。うん。なんかその人午前中はサッカーするんだって。はい。エアコンテラ持ってろ。月が綺麗。ハンズ。ポンちゃんちょっと待っててな。値段でも見てみましょうか。あ、普通がラインナップかな。消える前に持ち主戻ってくればいいけどね。うん。持ってて。じゃあ何も今タイミングの感とかなんか何もしたらいいの。お水かとかまで。そこみたいなのもう遅いじゃん。気づくとは、あ、まあバッテリー上がらずに帰れると思うけどね。っていうかね、うん、そんなにないでしょ。これなんも、あ、今建て直してんのか、あのホテル。近いか。普通の時でも多分あんぐらいだと思うんだよね。多分あんたってもう、うん、
だから多分いつも通りだなって感じ。だから今日は非常にいつも通りってイメージ印象が強いから全体的に。いますよね。だってうちのところはそこを普通に渋滞してたから。やべ、めっちゃ腹減った。やっぱカロリー消費だから。うん。何食おうかな。やっぱラーメンか。今日も食べたので。あ、いいよ。なんかあるのかな、アプリで。寒い。うん。だんだん冷えてきたね。うん。この辺さ、汗の吸収して速乾性あるって書いてあった割にはさ、うん、まあ、メルカリで買ったやつなんだけどさ、何一つ速乾してくんないから、結構汗かく、吐いたまま冷たくなるから、これ良くない。あ、それ一人で行ってくるわ。そうだね。その、受け取りは。ああ、うん。うん、一緒に行ってほしかったの。いや、大丈夫。さすがにいいや。行ってもいいけど。ああ、いいよ。カバーって、あれだけ死亡戦車だけ明日ね。あ、今日じゃなくて、あ、今日でもいいけど明日ね。うん、じゃあ今日、まあ、スタンドがやってればの話だけど、もしかしたら8時で閉めちゃった。それはないだろ。もう今日家でぬくぬく食うだけだから。うん、あ、原町だな、そこに家を来てな。そう、どうなんだろう、逃げてくのかな。行ったところでさ、田舎暮らしの悪さをもっとみんな本当に後悔しないかどうかって考えてから行かないと。うん、隣の芝生は多いんで定住するにはちょっとあれがあるよね。うん、なんか個人的な意見だけど、リスクは伴うと思いますよ。相当めんどくさいと思うよ。本当にあのポツンと一軒家並みの場所に家建ててたりするんだったら話は変わるかもしれないけど、まあね、うん、そうすると近所が少ないからそんなにめんどくさくない人たちと関われる可能性はあるけど、ちょっとで。てか今逆に地方にさ、関東に行ったらさ、うん、標的にされそうだけど。まあね。寒い寒い。なんでこの寒いの。じゃあ明日はもう気温下がるから、どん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 。まあ、しかも高尾だから。恵方巻き、いいや。はい。だ自分で作れるんじゃないの、ケイちゃん。ポンチョ巻きは？ポンチョ巻き。寒暖差があるから酢飯はすぐ作れる。恵方巻きでしょう。あれ、いろんなもん詰めるやつだよな。卵とか。そんなんいらないけどね。かんぴょうとか、うん。卵を食ったら、まあ、痒くなっちゃう。あ、まあね。何入ってたっけな、あと。いろいろ入ってるよね、あれ。かんぴょう入ってた。かんぴょう、卵、でんぶ。忘れちゃった。その他もろもろ。巻いてあるんだよ、ここ。巻いてあるね。これ多分塩だよね。塩じゃないでしょ、エンカルちゃう。エンカルだよね、塩だけど、うん、そう。ただの塩だったらいいんですけど。うん。カルシウム入ってる。塩素も入ってる。だってあれ間違って犬が舐めちゃった子とかいるわけじゃん。うん、あ、死んじゃった子の話も聞いてるから、うん、恐ろしい。
げえ匂いする。なんだこの匂い。めっちゃいいですよ。どれつけてるの？逆に虹来たのかな。でもね、寒いから鼻が嗅ぎすぎると。あんまり身長差ってあったかもしれない。あんまり10センチぐらい身長差あるよ。ポップポップ。そんなポップなの。うなるもん。うなるもん。奥山って。ギウだってなんかすげえ珍しいな。待って、あー腹減ったよ。どこ？あ、本当だ。あ、普通ねえか、これじゃ、はい、寒い寒い。やべ、今なんか怒ってた袋がカレーのレトルトカレーのあれに、やべ、あの岩がカレー粉に見えてきた。やべえな、相当腹減ってるよね。あの岩がカレー粉に見えるってやばい。岩ってかいし、土か。スイパラとかほんといかなくなってるの。いやー、スイパラは若いもんが行くでしょう。あ、これ蝶々いるんじゃない？そこそこ。高さあるからワンちゃんオッケー。うん。ここも一度行ってみたい。うん。まずはフェイスキャンプさんのところ行ってみたい。まあいつし。メロンソーダ150円もするのか。俺が作れば40円ぐらいで作れる。あの炭酸水の。やっぱまずいわね。け。あれ薄めすぎたんだよ。あともうちょいですね。あ、いい匂いすんな。本当にいい匂いすんな。味噌汁かなこれ。超いい匂いする。ペットボトルは取ったぐらい。ねえ、寒いよ。こちらがもう寝てるんだよ。ほぼほぼ寝てる。ポンチは潰れてはないよ。あったもうちょい。この底板良かった。うん、あったもうちょい。普通にやっぱモンベル
専用のやつだなって思った。いいんだろうけど、やっぱあれでけえよなって。まあね。止まりが効かない。いや、こういうタイプのでモンベル出してほしいんだよね。なるほどね。止まらない。ある。で、なんかあの形状、型崩れしないやつ。まあ。けいこさんお腹空いたよ。担々麺。担々麺。飯食ってんよ。これ渡っちゃうか。そうだよ。俺は大丈夫だけど。あ、降ってなってしまう。デイデイやるやつだから。残り30じゃねえや。何言ってんの俺。はい、これ30キロですよ。制限ね。見えてない。何みんな向こうから走ってくるの？怖いよね。多分このね、気づかないの私。ここで向こうがちょっと怖いよね。歩行者だけど、歩行者の左側多分気づかないの私向こうから。うん。それはだから完全に今男性機関してるから、ちょっと体当たりしに来てるでしょ。了解ブリッジ了解か。よいしょ、ごめんしようかな。